デジタル機器がこんなに一般的になる前、はい、まだ写真も紙焼きだったし、ネガポジでね、うん、だったしっていう時代に、俺たちはもうその頃からずっと車はやり続けてきてるじゃない。はい。で、当時、北海道の中だけで発売されてる車雑誌があったんだ。ほう。今あるのかどうか知らないけど、まあ、あえてそれは言わないけどね。でも、見てる人はわかると思うんだ。北海道の中だけで、こう、流通してる自動車雑誌っていうのがあったんさ。うん。月刊誌で。うんうん。そこに俺が行ったり、ほんと何ヶ月かだけなんだけど、4WD のコラムを持ったことがあって、へー、それで、うん、その頃まだ手書きの原稿だからね、原稿用紙で。そんな頃に写真を撮りに来てくれた、うん、俺よりも2つぐらい年上のお兄ちゃんがいたんだわ。名前をね、今井くんって言ったと思うんだよ、確かに。その彼が、一眼レフのいいのがやっぱり何台も持っててね。はい。いや、カメラ、いいっすね、って言ったの。うん、俺、バカ調しか持ってなかったから。うんうん、高いっすかって言ったら、うん、まあ、高いけども、レンズの方が高いよね、なんて言われて。あ、そういうもんなんだ、って。じゃあもう、下手すれば、あれ、じゃないですか。その、全部カメラ、これ全部含めたら、車一台買えるから、いやいや、もう軽くしちゃいますよ、って言ってたの。だけど、俺、プロじゃないんだ、って。って言ったのね。はい、うん、もう俺はあくまでもこの雑誌社にもうバイトで入ってるようなもんでねって。ほうほう、うん、まあもともと俺もほら四駆乗りだし、うん、それで、まあたまたま、うん、まあその四駆の記事をね、うん、中村さんって言ったっけって、中村さんが記事これからちょっとコラムやっていくって言うんで、うん、じゃあ一緒にちょっと一緒に歩いて写真とか撮ってみたらどうって言われて、うんうん、それで俺、始めたんだよって。まあ、もともと車の写真撮ったり、風景写真撮るのが俺はメインだからさ、プロのカメラマンになりたいなと思ってるんだ、言ってたの。うん、うん。ところが、3回目ぐらいの、その、すり合わせの時、その写真を一緒にじゃあ、ちょっと取材に行ってましょうっていうね、うん、時に、なんかすっごい元気なんだよ。で、前みたいにカメラ何台も持ってこないと思って、1台だけを持ってきて、普通の標準レンズで持ってきて。で、確かに望遠は必要ないんだけど、だけど、あれ、なんかこんな短いレンズがついてるなと思って、うん、あれ、今井さん、いつもの、でかいカメラ、どうしたんですかって言ったら、うん、うん、いや、もう売っちゃったんだ、って。まあ、それで事情があるだろうからさ、うん、そうなんだ、と思ってたよね。うん、全部それが、その日の取材が終わって、ある一台の四駆乗ってる人を取材するっていう日だったんだけど、それが終わって、じゃあって言って別れ際に、中村くんちょっとお茶でも飲まないって言って、俺ん家の近くにある、当時ジャイブって喫茶店があって、はい、今セブンイレブンになってるんだけどね、そこに行ったんだよ、二人で。で、コーヒー飲みながら、お疲れ様でしたって。俺普通になんかやりとりだと思ったから、お疲れ様でした。何します?俺ごちそうしますよって言って、じゃあアイスコーヒーお願いします。じゃあアイスコーヒー二つねって頼んで、なんか浮かない顔してるから、なんか今井さん、今日一日変だよ。どうしたの?って言ったの。そら、いや、俺前も言ったと思うんだけどさ、俺はプロのカメラマンの夢だったんだよって、ちょっとダメみてえだななんでですか?どうしたんですか?って言ったら。俺ね、ある、この間ね、ある場所にある無人の神社。うん。その、ほら、社務所も何にもない。あるじゃないよ、くさ。なんか他のにもあるから。そこをさ、俺、夜中にちょっとなんか不思議な写真撮れんじゃねえかなと思って行ったんだよ、って。そしたら、なんかまるで全身がボーボー燃えるような人の姿が映っちゃってさ。うん。で、なんだこれと思って、その時俺全然わかんなかったんだよって。現像してわかったんだからねって。で、俺、その写真を見て、うわーなんだこれと思ったから、地元、その辺の地元の出身だっていう先輩がいたから、俺聞いたんだよって、あそこの神社ってなんかあるんですかって。あー、丸焼け神社かって。何すかそれって言ったら。いや、丸焼神社やってんだよ、まあ、そこは。って、あんた行くんじゃねえぞって。何ですかって言ったら、あ、そう、何人もお前、そう、初心自殺してんだよ、そう、って。言われたんだって。
それからっていうのさ、俺が撮る写真に、うん、あの時ボーボー向いてる人が映るんだよ。うーわー。だから最初カメラのせいかと思って、2台売って、最後の子が一番安いやつが残ってんだけど、どうかなと、これにももしかしたらなんか映るかもしれんよって言うんだよ。案の定映ってて。あ、そうなんですか。その、写真がこう画角あるとしたら、はい、一番端っこのところに、ブワーッと燃えてる火みたいな、うん、何枚も映ってて。へぇー。結局はその人がもうそのカメラをやらないってことになるのと同時に、その企画そのものはポシャっちゃった。ああ、そうなんですね。そう。だから4回ぐらいしかやらなかったんだよな。あ、うん、あ、そういうのあるんですね。ねえ。